都市の可能性をすべての人に児玉です。今日は最強政府保有株 JT 日本多国産業まだ買えるかというテーマで動画を投稿していきます。大株主は財務大臣、タバコの世界シェアは第3位と数ある高配当株の中でも有名な寡占企業です。近年は新興国をはじめ海外の M&A を加速、業績もですね地道に伸ばしてきまして、先日7月末に発表された決算でも今期のですね最終を現役見通しから 1.3% に上方修正しました。2019年に初めて世界ですね喫煙率は減少したものの、爆発的な人口増加によって新興国を中心に喫煙者数は増えています。なので近年の環境意識に反し、衰退産業と言われながらもですね2020年以降はですね株価も底落ちしまして、もうすぐね2倍というラインまで来ています。しかもですねご存知の方も多い通り、この後に及んで配当利回り 6% と、結構な高配当株なんですね。2021年に一度減配もしますんで、そういった経緯もありながらも副配、そして高配当をキープし、手元のですねキャッシュも余裕があるので高配当ポートフォリオの主力銘柄の一つにしている、そんな方も少なくないと思います。そんな JT ですが、決算もいいですし、まだまだ寡占企業としての強みを発揮しそう、配当利回りも高いので今からのですね買えるのか、もしくは長期的な観点で買いを控えて様子見をするべきなのか、いろいろな見方があると思います。大前提ですね、私もあまり相性のいい銘柄ではないので、このタイミングで取り上げることに若干ね怖さを感じるんですけども、今日はそんな2914JT、ここまでの好業績、株価の好調さ、その原因をまず分析して、その上で今後どんなことをですね軸に投資判断をすればいいか解説をしていきます。キーワードはギャップです。他の銘柄でも役に立つ話が出ると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。ちなみに私がですね、JT と相性が良くないという話しましたけども、それもそのはず。こちらが JT の週足なんですが、昨年のですね3月9日、忘れもしません、ロシアのウクライナ侵攻が激しさを増し、制裁によって各資源価格が高騰、世界的にですね不安が渦巻いていました。 JT はですねロシア事業をこの3月時点で一旦停止し、利益にして数千億円が飛ぶ計算になります。なのでですねちょうどこの日にですね、JT 悲観論の動画を出したんですけども、まさにここが大底で、この通りですね株価もスルスル上昇。ロシア市場の減益が思ったほどじゃなかったというところと、円安の進行、高配当株人気もありまして、当時からですねプラス 60% の上昇と、さらに高配当利回りになっています。これ2000円で買ったら配当利回りほぼ 10% ですね。やはりですね株なんか買いたくない、その期間の時期に将来を見据えて有料株をですね仕込むということが大事です。そんな暴落時に絞った高配当株の買い方、伸びる銘柄の見極め方について、こちらのチャンネルの公式 LINE の方で無料で講義動画をプレゼントしています。講義動画はですね4本プラス私の後輩と銘柄のリストもありますので、もしですねチャンネルの動画を見ていただいていいなと思った方は、ぜひですね概要欄のリンクの方から LINE の友達申請もよろしくお願いします。それでは本題に入っていきます。改めて第2四半期のですね JT の好業績の要因です。売上収益が 9.9% 前年同期増、第2四半期前なので前半半年間の数字ということです。で営業利益も 8% 増で、最高益を出した前年よりもですね伸びがいいということですね。主にこの原因についてはタバコ事業における値上げ、それが順調に進んだプライシング効果と、あとは海外の売上が大きいので為替が想定以上に円安に振れた、そういった為替影響が大きいということです。 JT のですね決算月は12月ですので、年初にその年の見込みが出るわけですけども、当初はですね為替は円高に振れて販売数量の減少等により、前年比よりもですね減収減益の見通しでした。実際ですねそういった計算を行っていたであろう昨年のですね末に関しては、1ドル150円から130円台へと急速な円高が進んでいましたので、さらに円高になる、もしくはここからまたですね急速にですね円安に戻るということは考えにくかったはずです。ただ結果として今年の1月をそこにドル円レートは今のところ円安に大きく振れ、これが収益を押し上げています。各製造業にもこの傾向は見られますし、日本企業は特にですね期初の通期見通しを保守的に低めに見積もる傾向がありますんで、そことのギャップがね大きかったということもあります。また私はですね懸念していた販売数量ですね、いくらですね為替が円安に振れても、値上げをしても数量が増えていかないと、長期的なですね成長は難しいかなと思ってたんですけども、結果としてこの第2四半期までで総販売数量は前年同期でプラス 2.5%、昨年はですね値上げをしたばっかりで、その影響もあったかなと思いますが、結果として消費者のですね、消費態度が、値上げに慣れてきたというか、値上げ後の値段でもですね違和感なく買うようになったのが大きいかなと思います。一般的にですね先進国ではタバコの需要が減少していて、新興国で伸びる傾向にあります。特にですねロシアやウクライナ、トルコなどのですね地域で占める EMA クラスターにおいては引き続き販売数量が増加していて、特にですねあれだけインフレのひどいトルコにおいても、総需要が増加しているとのことです。私も確かに6月にトルコ行きましたけども、はっきり言ってそこら中でタバコを吸ってますね。
まあ、コロナ明けで人の往来も再開してますし、トルコはですね、まあ、リラが暴落して、まあ、大変な状況ではあるんですけども、まあ、その点タバコは他の娯楽等と比べても優先度の高い嗜好品なのが分かります。まあ、あとは日本においてもね、そこまで需要が落ちなかったというところ、結果として販売数量も増えていると、まあ、そういった要因があり利益を押し上げています。あと注目したいのがこの加熱式タバコですね。フィリップ・モリスのアイコスがシェア大きく握ったんですけども、最近になって JT のですね、加熱式タバコであるプルーム X が加熱式タバコの中においてもシェアを急速に伸ばしています。挿入する中のスティックのリニューアルをしたのと、あとはこの本体のデバイスにおけるですね、ディスカウントを行ったと、まあ、そういったこともあり2年前はですね、およそ 3% だったシェアを日本国内においては 9.5% にまで伸ばしています。まあ、まだまだではありますけども、まあ、たった2年で、まあ、数自体は3倍近くに増やしているということです。しかもですね、海外でも結構売ってまして、2024年末時点で28市場においての販売、チェコにおいてはですね、シェア率 15%、まあ、スイスにおいても 6% 取っており、今後も高いマージンが期待されると。今までですね、加熱式タバコはどちらかというと、まあ、JT の弱点だったんですけども、それがですね、解消されつつあるのもプラスです。なので以上の点から、まあ、事業の中身を見ても順調、加熱式タバコに関しては健康意識の台頭もあり今後も伸びていくと思われますので、やはりですね、タバコ事業は硬いなと思います。特にですね、日本においては最近ですね、提言はしますけども、企業物価がですね、かなり高い水準で上がっていて、低くなっても上昇率 4%、 一方で CPI は、まあ、歴史的な水準でもまだ 3% 台なので、コストの増加に対して、まあ、価格への転嫁が進んでいない、まあ、そういう構造が見受けられます。まあ、その点タバコはですね、昨年の値上げで1本当たりプラス1円、およそ 7% 上げてますんで、まあ、価格転嫁は比較的順調であり、しかも今のところ今年のタバコの値上げはありません。まあ、その点でも消費者が今の価格に慣れて売上収益も向上し、まあ、コスト増の要因になってた資源価格も落ち着き、まあ、以前にもして順調な環境と言えるでしょう。また今はですね、据え置いてますが、例年第3四半期に増配する傾向がありますので、まあ、次10月末頃の第3四半期の決算で、まあ、内容次第では増配もあるかもしれません。まあ、以上の点から、まあ、政府保有株で、まあ、河川市場であり収益も伸ばしている、まさにですね、最強後輩とかの一つと言ってもいいかもしれないんですけども、とはいえ投資する際には、まあ、何点か注意が必要です。そのポイントについて次では解説していきます。まずですね、 JT の株価が今高いとは言いませんが、過去の買い時となったポイントを見ると基本的に悪材料が出ている時になります。例えば2021年の2月当時のですね、冷やしチャートになるんですけども、この通り2月9日を境に窓を開けて、しかも出来高急増して大きく下げていまして、この時はずっとですね、上げてきた配当を154円から140円に減配する発表がありました。当時は売上としても頭打ちでしたし、配当成功が高くなるのと加えて、まあ、近年の ESG 投資の流れにもですね、反していることもあり、2015年からですね、株価はこの通り半分以下にまで下がっていました。まあ、なのでそれもあって当時思いっきりですね、好材料を見出すには難しいかもしれないんですけども、まあ、ただ結果として減配が懸念されてきた悪材料の出尽くしとなり、減配後1ヶ月も経たない3月2日をですね、境に、まあ、長期がですね、なんだかんだもじもじしながらも、まあ、上昇チャートとなっています。あともう一つ買いポイントだったのが、冒頭でも言いました昨年3月のロシア・ウクライナの事業停止です。まあ、ある意味最悪期ですし、まあ、改善の見通しも立っていませんでした。まあ、ただ結果的にその時が底打ちポイントとなりまして、まあ、3月に見分けるのは難しかったかもしれないんですけども、同じ年の4月末や7月の決算で、まあ、増益情報修正があった時点で、まあ、状況がそこまで悪くなってないというか、まあ、むしろ良化していることを、まあ、気づくことができたと思います。いずれにせよですね、言いたいこととしましては、まあ、好調でイケイケの時よりも、まあ、見通しが立たないような、そしてショッキングな悪材料が出てる時がやはり買い時になりやすいということです。まあ、今年に関しても昨年末にですね、円高が進んでから大きく落ちましたけども、まあ、結果としてそこから 30% ほど上がっています。まあ、なので今がですね、その状況と同じように当てはまっているかというと微妙なところです。あとは為替レートの問題もあります。特に年初からですね、予想を上回る円安が進んだことで、まあ、結果として 10% 近い、まあ、為替による利益が、ね、出てるわけなんですけども、まあ、今後これ以上に、まあ、しかも急速に円安が進むかというと、まあ、何とも言い難いところがあります。すでに多くの方がご存知の通り、日銀が長く取ってきた、まあ、低金利政策を修正しつつあり、まあ、これまでの円安の根拠が薄れてきています。しかもですね、ドルだけ取っても、まあ、世界の決算においての、まあ、ドルのシェアは急低下していて、ついに最近は初めて、まあ、中国の元が、まあ、決済通貨として、まあ、シェア 5% まで取りました。まあ、とはいえ依然として世界の貿易に占めるですね、ドルの割合は大きいんですけども、まあ、新興国を中心に、まあ、決済コストの高い、まあ、ドル離れが進んでいくと思われますので、まあ、少し長期的な話でありましたが、まあ、強力にドル高円安を進めるような要素は、まあ、そんなに見当たらないということです。まあ、ただ今年の年初においてはここまでですね、円安が進むことを想定しなかったので、まあ、結果往来で利益がね、かさ増したわけですけども、まあ、JT の株価が上がるには、まあ、さらにこれ以上のインパクトがないといけません。
あとはですね、長期チャートの話なんですけども、2016年の4850円天井に、1796円まで下げて3250円までその後戻してますんで、ほぼ半値戻しという状況かなと思います。ここからですね、また高値を抜いていくこともねあるとは思いますが、理論上ちょうど下落の2分の1押し、2分の1カウンターとでも言うんでしょうか、そんな重要な節目にもかかっています。あと加えてですね、もっと長期で見ますと、こんな感じの動きなんですけども、上がった時期が2003年から2007年にかけて、あとは2010年頃から2016年にかけて、それから2020年の底に、現在まで、これはいずれも国内の好景気に時期が合致します。一般的にタバコはですね、ディフェンシブと、景気に関係なく買われるなんて言われますけども、リーマンショック時は3分の1、2016年に関しても、中国経済の減速があったり、1年後ではありますけども、米国を中心に金融政策が緩和一辺倒から、引き締めに転換したりと、そういった流れがあると結果的にですね、落ち込んでいくのが分かります。もちろんそれだけじゃなく、業績やあとはですね、このドル円の為替レートとも比較的、相関性が、あるようにも見えます。そしてですね、現段階の日本は、長年の金融緩和、円安、今年に関しては経済の正常化、それによって景気は、いい状態ではあるんですけども、ただですね、物価の伸びが顕著なので、あまり景気を過熱させすぎることにもいきません。そうなると、時期は置いといて近い将来、引き締めスタンスに転換することも十分考えられます。米国や中国経済が減速すれば、その影響は国内にも当然きます。なので、そういった兆候から私個人としては、魅力的な会社ではあるんですけども、今から買うのは慎重に考えたいところです。もちろんですね、 PR12倍、 PBR1.42倍と、生み出している利益に対して、株価ラインが相当まず割安ということ、有利子貸比率も高くなく、高金利化、不景気化には強いです。現金同等物も9000億近くあります。なので、純粋に配当目当てで株価変動を全く気にしないというスタンスであれば問題ないとは思います。ただですね、資金が限られていて、配当利回りも魅力的だし、値上がりも狙っていきたい、そんな状況であれば、慎重になった方がいいかなと思いますし、長期で持っていれば結果的にね、一回落ちても戻って上昇したかもしれないのに、下落して途中で損切りなんかをして、いらぬ損を出してしまう危険性もあります。なので、条件の点を踏まえながら、私が買うとしたらどうですかね。全然ね、相性が合わないので、もしかしたら今が買いなのかもしれませんけども、どちらかといえば円高に触れて、販売数量も減って、配当成功も余裕がなくなり、タバコ事情に対しての懸念が出てくる、悪材料が出るようなタイミングで、改めて投資をね、考えてみようかなとは思います。あくまでここまで私の試験を話させてもらいましたけども、思わぬ円安による JT の今年の好業績や、株価の底打ちの仕方を見るに、会社のですね、状況の良し悪しと、買い時にですね、ギャップがあるような感じがありますので、その点を留意しながら引き続き投資の望みはいいかなと思います。結局、気持ちの良くない時期にどれぐらい頑張れるかということなんですね。とはいえ、最悪期の見極め方というのは簡単ではないですし、強力に落ちてですね、途中で中途半端に買ってしまうと、落ちるナイフを掴むと言われるように、踏み損を拡大させてしまう場合もあります。なので、やはりですね、長期の買い場にはある程度のスキルと、メンタル的な弾力が必要です。そんな暴落に絞った中長期投資の買い場の見極め方、さらには伸びる銘柄の分析法について、冒頭でも紹介しましたこちらのチャンネルの公式 LINE の方で無料で講義動画をプレゼントしています。普段私の動画を見ていただいているのであれば、ヒントになる内容が、多数あるかなと思いますし、投資初心者の方や、失敗できない資金で運用しているという方、仕事が忙しい中でも投資で結果を出したい方、そんな方におすすめなので、ぜひですね、概要欄のリンクの方から LINE の友達申請をよろしくお願いします。それからですね、本日の動画がですね、役に立ったなといいなと思った方、ぜひチャンネル登録とグッドボタンもよろしくお願いします。暑い日が続き、夏枯れ相場ともね、言われますけども、引き続き役に立つ動画ですね、出していきたいと思いますので、よろしくお願いします。では、次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。バイバイ。